どうも皆様いかがお過ごしでしょうか。うかでございます。さあ続きやっていきましょう。あったラーメン天国券。8匹でコンサート行ってたりしてお互い想像したくねえ姿だ。だな。あーいいねこの感じ。午前6時50分オールじゃねえかがっつり。いやオールでラーメンはきつい。ええじゃんか。だからもう食えねって言ったろ。いや俺こういう兄弟のノリ好きだわ。昨夜11時ごろ、神室町の一角で発見された若い男性の変死体は激しい暴行を受けており、警視庁では殺人事件とみて付近を捜査中です。いや怖いね。まあ暴行してる人この人ここだ。ここにいくらでも暴行してる人たくさんいるけど。判明したとのことです。死体で発見された男性は都内在住の会社員。あ待って、今のほくろあいつ。警視庁の調べでは栗原さんは金融業者数社から、数社から借金抱えてんのかよ。今後関係者、この人死んだの。あのまあでも死にそうなぐらいぶん殴ったからな。神室町で殺したと。よくある話だろ。よく会っちゃダメだよ。いやお前昨夜の取り立て相手のこと結構痛めつけたって言ってたよな。打ち所が悪かったとか。まあいい打ち所ではなかったよね。栗原さんの死体が発見された現場です。ここって俺が取り立てした場所だ。やっぱり。ええキエルさんで過去にやっちゃってんの人。死ぬまで殴ったわけじゃねえ。いや結構殴って言ってたよ。この場所は神室町で人がごった返すネオン街からわずかに裏道を入った先にあります。ビルとビルに囲まれて人目につきにくい、かなりいびつな空間という印象を受けますが、栗原さんの死体はこのわずかに残る更地に倒れていたと。うわぁこいつやっぱそうだよ。おおほらこの額。うん32で中年って言われるのか。お前本当に間違いねえのか。やばいだろ。何やってんだよ。取り立てで相手殺しちまうなんてよ。誰からだ。組か。ああ早速呼び出して。やばい。締められる。いや沈められる。それ片木殺しちゃって変だって理由もないのに。今のニュースの件で呼び出されてんだよな、お前。まずいことになったな。いや、お前ももちろんやべえけど、これで風間のおやさんの立場も危うくなる。はあ。何？この不始末につけ込まれちまうってことだ。どういう意味だ？お前や俺がおやさんに拾われたってことは、堂島組の人間なら誰でも知ってる。だからよ、俺らの不始末は、おやさんの責任にもなっちゃう。あ、まあ連れてきたって意味だからね、ある意味。俺がやっちまったことだ。おやさんは関係ない。いやー、そうはいかねえよ。殺しとなるとことがでかい。多分おやさんの後釜に座ろうって連中は間違いなくそこをついてくる。若頭の座か。堂島組若頭補佐の3人とかな。若頭補佐。くそ。そもそも半年前、おやさんが札にパクられたのも。その三人の誰かに売られたって噂だ。なんだそれは。おやさんの仕切ってた賭場、周到に場所変えてたのにいきなり敵発食らったろ。ありゃ組の事情に詳しいもんが札にチクったとしか思えねえ。でそれが誰かって言いや、三人の若頭補佐の一人、クゼの兄貴だったって噂だ。クゼの兄貴。クゼの兄貴がおやさんを札に売ったってことか。もちろん証拠があるわけじゃない。でもよ、その件でおやさんが無所に行ってからクゼはえらい勢いついて。あ、それで捕まってたんだおやさん。ないとこに何とやらだ。何しろ今は組に連絡するしかねえだろう。そっか、そうだな。分かった。
俺はとりあえず知恵貸してくれる人を探してみる。すまね。割とマジでやばいんじゃない？縁故とか、縁故指恋詰められちゃうよ、こんなの。いや、だってそれはだって、本職の人がね、取り立て失敗するってなったら、もうメンツの問題があるもん。そんな、殺しちゃうって。堂島組の事務所に連絡をつけよう。近くに公衆電話があるはずだ。公衆電話探せ。ポケベルが確認できますと。これか。堂島組事務所の電話番号だ。頭に CQ と付けよう。ああ、なるほどね。へえ、こういう風に使われてたんだ。酒がまだ入ってんだ。あ、これだ。あったあったあった。組の事務所に電話してんぞな。いや、今、公衆電話。テレホンカードの使い道なんてないもんね。もうちょっと記念品みたいな感じになると思うけど。さあ、切る。あ、そっちで誰か俺のポケベル鳴らしたか。あ、はい、クゼの兄貴に言われまして。電話番って。キリュウさん、すぐ事務所までお越し願います。実は若頭補佐のお三方がキリュウさんをお待ちで。そうか、わかった。三人待ってんの？お三方って怖っ。幹部三人が待ってるってことは多分結構大事じゃない？堂島組本番タクシーで行くか。え、だって、風間のおやすさんが今いないっていうことは、堂島組の中で実質のナンバー2が3人いるとでしょ？まあ、ナンバー2というよりか、ナンバー2対の人間が3人いるってことでしょ？それ全員が待ってるってことは多分よっぽどだね。あ、なんか今あったね。あ、こっちか。あ、ちょっと喧嘩。なんかわかんないけど、お金もらおう。せっかくだから。おう、急に？ヤンキー。ヤンキー。時代を感じるヤンキーだな。どーこいしょー。トップギア。おー、強い。フィニッシュブローダメージ。せーの、ドーン！ 17 万。あー、ちゃんとこうやって出るんだね。敵撃破で4万ってこと？ハンバーガー230円、765個分。そんなのも書いてあるんだ。面白いね。よかった。物価まで高くなってるのかなと思ったけど。なるほどね。これ、あ、一応設定でちょっと。これか。ちょっと視点変更をちょっと逆にしたいな。だって横これか。これを順に捨てた方がちょっとありがたいかなと。これ、ああ、こっちの方がいいわ。OK、よし。さあ、というところで、それじゃあ、堂島組本部行きましょう。次回行きます。お楽しみに。俺さ、この間ドラクエ初めて買ったんだけども、ちょっと聞いてもらっていい？うん。あのスライムどうやって食うん？食う？おう。いや、そういうゲームじゃねえから。おお、マジか。いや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 。